はいどうもトレマイです。今回は視聴者さんからアンケートを取ってノラで選ばれやすい曲と切断される曲を紹介していきたいと思います。意外と面白い曲が何個か入ってました。ノラ選曲で高難易度曲や長い曲は結構頻繁に入れ替わっていくので面白い選抜になってると思います。もうねネタバレすると目とはいないんですが、2022年にたくさんの高難易度曲が追加されました。ノラではどうなっているのか、その様子を見ていきましょう。ノラ選曲でよく選ばれ、そしてよく切られる曲、シトリンボ、エンビー。イベントが始まった時の選曲率がバカほどエグいっすね。であとめちゃくちゃ切られますね。これなんでかっていうと、イベント効率曲なのと、もう選曲率がエグすぎてみんな飽きちゃって、よくノラでは切られるという現象が起きてます。火消しとかにもね使えるんで選曲率が高いです。よくノラマルチで選曲される曲、2曲目はとんでもワンダーズ。去年のセイキンワンダースでバズってからめちゃくちゃノラで選曲されるようになったかなって印象が深いです。曲が好きだから結構選曲するっていう人も多くて、参加型ライブ配信でよく選曲されてるなっていうイメージが多いですね。まあ曲はいいんですけど、結構エキスパートの中で難しい方なんで、皆さんなんかよくエキスパートで参加型ライブ配信ノラでワンダーズにやられてる人見るんで、なんか自爆とこうしていく人が多いイメージの曲の一つです。ノラ選曲でよく選曲される曲、少女レイ。僕この原因が全く分かんないんですけど、まあ何事かヴィランと少女レイはめちゃくちゃ選曲されるらしくて、まあ原曲人気が高いから結構ノラで選曲する人が多いのかなと思いましたね。あとはねキングとかもよく選曲されるっていう人が多かったです。ちょっと今度ノラでどれだけ少女レイに当たるかやってみようかなと思います。よく選ばれ、そしてよく切断される曲、天地開闢神話。昔まではメルトがこの位置だったんですけど、天地が来てからはダントツで天地が選曲されるようになったイメージという意見が多かったです。あとプリンも結構多いらしいですね。スタミナ効率曲では結構効率のいい方なんで、結構そこでイベント効率を求めて選曲されるのも多いのかなと思います。まあ、よく選曲されてもよく切られるんで、頼むから切らないでくれっていうのが視聴者の意見でした。ノラ選曲でよく選ばれる曲、ローは。めっちゃ選曲されるらしいですね。普通に神曲だけど、エキスパートマスターが難しいという意見がありました。頼むから初音ミクと水木の穴場を買ってくれ、神曲だから保証するという意見もありましたね。まあ、理由としては MV がかっこいいのと、純粋に曲の人気が高いから選ばれるのではないかなと僕は思います。ノラ選曲で選ばれる。いや、チアフル選曲でよく選ばれる曲、シックオブハウス。チアフルライブの特性上、長い曲が選曲されるイメージが多いので、確かにこのシックオブハウスもかなり選曲されてるかなと思います。あと、個人的になんですけど、結構ミラクルペイントもチアフルライブで来るかなと思います。みんながね、あ、よくこの曲選曲されるなっていうチアフルでよく来る曲、ぜひコメントしてください。ノラ選曲で選ばれる曲、ショータイムルーラー。最近はあんまり選曲されなくなったけど、自祖当初はエビを超えてるぐらいめちゃくちゃ選曲されたらしいですね。まあ理由としては神曲だし、結構 3DMV に力が入ってるので選曲率が高くなるのかなと思います。ルイのアナザーボーカルめちゃくちゃおすすめしてます。ノラ選曲でよく選曲される曲、シネマ。視聴者の意見は、プロセカは女性の方が多いから、シネマがめちゃくちゃ選曲されるイメージ。一日一回は来る。2番目の意見は、シネマとウィーバス両方の人気が相まって、選曲率が高いのかもしれない。3番目は偏見だけど、シネマ選曲する人、アキトの穴を買ってそうという意見がありました。僕は2番目の意見にすごい賛成で、シネマとウィーバス両方の人気が相まって、選曲率が高い1票です。ノラ選曲でよく選ばれる曲、 Don't Fight The Music、 通称ドンファンです。この曲は最近になってよく選ばれるようになったって聞きますね。音劇勢の人にとってはめちゃくちゃ嬉しいのかなと思います。あと結構切られるらしいんですけど、僕はまだ切られたことないですね。追加された南極ラッシュの中で唯一エキスパートでできるレベルだから、結構みんな選んでるのではないかなという意見がありました。ドンファンが来てからめちゃくちゃ劇場と消失の選挙率が減ったという意見が多かったですね。みんなミーハーなんだなって思いました。ノラ選曲でよく選ばれ、そしてよく切られる曲、エンドマークに希望と涙を添えて。視聴者の意見は、ここ最近やったらエンドマークめちゃめちゃ来ます。時間帯によっては切られないんですけど、まあ結構切られるらしいですね。
夜中だと切られにくいらしいです。エンドマ超選挙されるけどマシンガン減った気がするという意見もあれば、めちゃくちゃ辛辣な意見もあって、高難易度曲キッズがやたら選曲してきます。だいたいソイクがハードに行くの見ていつもニヤニヤしますという意見がありました。結構エンドマ最近多い気がしますね。僕もWe'll be right back.